ごめん。ミュートが、手が届かなかった。ミュートに。くしゃみですからありがとう。くしゃみ出ちゃった。さっきからさ、ずっとくしゃみ出そうだなって思ってたんだけど、すっきりした、確かに。そういう意味じゃないか。すっきり。ありがとう。ものすごく助かる。ありがとう。